お疲れ様です。タープも張ったし、テントも張ったし、荷物も入れて、夜のライトもつけたし、あとは、これでしょね、お楽しみの。これやんないとね、このために来てるんだから、じゃあ、ちょっとやってみます。どうですか、いいっしょ。癒されるでしょ。あと、焚き火に必要な必需品。これ、火吹き棒。ね。で、これ。途中でリタイアするかもしれませんね。もう大丈夫になってきたら、天気が良くなってきた。ね。焚き火もあって、寝床もあって、男の秘密基地ね、ワインもあるし、ランタンもあるし、孤独を楽しむおっさん。ほら、こんなとこでやってます、キャンプ。隣は水浸し。たまたまここがまだ乾いてたのね。乾いてるってことは、ここが高いってことでしょね、ほら、こんな感じ。おっさんはね、ここゴムでやってんの。ピンと張るから、かっこいいでしょ。かっこいいかっこいい。ほら。ね、こうやって、ちゃんと張って。一応、できるんですよ。こういうの。こういう感じ。ほら。半分にしてこれもやっていいかな。空綺麗でしょ。こんな感じ。いいね。